とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はタワー後半戦行きましょう。21回から30回ですね、初見攻略やっていってます。20回の報酬でドラ持っていきますね。ドラはね、やっぱ絶対必要。ナイス、オッケー。いい感じ。おいって。こいつ嫌な場所だな。よし、 OK。 マジか。ちょっと待って、すっごい嫌なステージ。うわー、2回ダメージ。あ、1回か、よかった。よし、 OK。危ない危ない危ない。よし、いいんじゃない。終わり。21回クリア。いりませんね。次で、うそ、めんどくせえのが来た。嘘でしょ、めんどくさいなぁ。 OK、 ちょっとここは取っても長くなるので飛ばしますね。ここは長いよ。よし、終わりだ。長えよ、もう本当に。テンペストゴーレムはもうボスとして出てこなくていいよ。マジで5分ぐらいかかるもんね。そのまんま行きます。パワー商人か。まあ防具上げたが無難かな。まあ、弓、そうね、防具だ。いろいろと選択肢はあるけどね。でも防具でいいです。耐久力上げてやっていきます。どんな感じで出る。そろそろね、攻撃力ももう少し欲しくなる頃だね。でも多分出るでしょう。弓か武器が近接、どっちかが出るんじゃない。マジか。めんどくせえなー、ここ。オッケー、任せた。いってる？いけてないじゃん。よし。あー、多いね、敵。敵多いわ。オッケーオッケー。任せろ。ちょっと待って、ジオマンサーいるぞ。ジオマンサーいる。めんどくせえな。2匹いる。終わりか？よし、24回クリアでーす。もう少し固まって出てきて。そうすると戦いやすくなるから。魂のナイフ強いんだけどね。あまりタワー向きではないかもしんない。範囲が狭いんだよな。オッケーオッケー。こいつを行くか。意外と出るね。意外と出るよ。多いな、本当に。これあ、でも耐久力上げてよかったわ。あ、まあ、火力上げてもね、変わんなかったか。かてえなー。オッケー、行ってこい。あとどれぐらいいる。あ、まだ結構いそうね。いや、そうでもないわ。これで終わりか。よし、終わりー。
25回クリア。お、ここでもゴーレムがいるの。いらんかな。あーで珍しい、ここ大体前半に出てくるようなステージだけども珍しく後半に登場。いやゾンビすらワンパンで倒せなくなってる。マジか。まあ、雪玉にだいぶ助けられてるね。うん、雪玉さえあればなんとかなってる。オッケー。クリーパーがちょこっと出る感じかな。別に大したことはなさそう。クリーパーだけ注意の場所かもしれないね。よし、まあ、敵は多い。まだか。あ、でもここでおしまいか。26回クリア。長い今回長い。やった、森の矢筒出た。ありがたい。森の矢筒はありがたいね。さっきのスケール、ちょっと能力見てなかったけども、スケール、いや別にいらないな。よし、これどうね、うん、簡単に攻略していくかな。ちょっと悩む感じです。今回は意外と難易度は若干高めって感じかな。うん、序盤が難しかった。いけー。よし、 OK。 レースめんどくせえな。終わり？いや、まだか。これで終わりでしょう。まだいる。そこか。27回クリア。いけるもんだね。次、いいです、そのままいきます。あ、ちょっと弓欲しいけどな、これじゃないんだな弓がまだ全然初期に取ったやつなんで。で、ここも後半に当てられるって珍しいね。まあまあ弓は、そっかそっかそっか、森の矢筒でなんとかなってるか。変なやつ来んなよ。よし、オッケー。でもここクリアして、次クリアしてたから、なんかボス専用の装備が欲しいね。武器が近接でもいいし弓でもいいんで、何かちょっと欲しいですね。じゃないとちょっとボス戦が厳しくなるかも。よし、終わり。 OK、 28回クリアです。昨日、ちょっと待って。いや、キノコ取ったとしても、次で、近接装備が出なかったら終わりだからね。うん。最初にキノコ使ったところで、そんな大した火力にならないんで、コグだな。コグだね。で、エンチャント結構溜まってます。どんどん入れましょうか。パワー入れよう。30% パワーアップ。の追い打ちの、一応重力1入れとけ。敵が集まってくれると倒しやすいんでね。これ29回の報酬どんな感じなんだろう。下手したら弓で戦う感じになるね。はい。あ、いいね。いいね、やっぱここら辺のパワーになるとだいぶ倒しやすい。よし、 OK。 何出てくる？クリーパーいたからちょっと怖いんだよね。急に出てくるクリーパーが来たら
間違いなくやられる。 OK いいんじゃない。クリーパー注意ね。 OK 大丈夫だった。終わり？まだか。おー最後クリーパー出てくる。やべあっぶね。任せたよ。よしいけた。29回クリア。クリーパーが急に出てくるからね注意。あーなるほどソーブレードか。なら木の音なんでよかった。うんあんまり意味がない。ソーブレード取るしかねえな取るしかねえな。まあ、クリティカル入れてダメージ稼ごうか。うんこんな感じかな。はい誰だ。1体かな2体かな。誰で来る。2体。おーいってよっしゃーよかった。イリュージョナーは嫌いだったけどまあうまいこと、うん、さファーストアタック決まってよかったわ。まず上側がイリュージョナーだな。そっち側をまず倒した後に、エンダーマンって感じか、うん、まあ近接じゃなしにしても森の矢筒でピュンピュン打てばすぐ倒せる感じだったね。はいでは報酬見てみます。今シーズンはいいの出てきてくれるかな。どうだ。おお怒り1ヶ月ぶりぐらい見たぞ。本当に久しぶり見た。クリーチ爆発さん、重力つきそうな気がするな。あでもワンチャンリフレッシュっていう点もあるね。どうだ。旋風さん全然いらんいらないな。はいということで、今日はタワー初見攻略やってみました。まあここを過去2回に比べると序盤が若干難しいかな。でも適正装備を選んでいけば、まあ、終盤やられることはないと思うので、うん、まあいけるんじゃないでしょうか。はい、ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。